第7を岩壁を見てみましょうか。もう最近は日没が5時半、17時半過ぎぐらいになってきてるんで、今4時53分ですから、まだ日没にはならないですね。読書編の方は無理をしてやってもしょうがないので、少しずつ積み重ねてまとまったところでやろうと思います。どこがまとまったところかっていうのはね、自分がまとまったと思えるところなので。いましたね。ちょっと見えなくなりましたね。